あ、みやみさんって言ったらスケールフィギュアでしょ。とはいえまあまあエチエチのやつがあるからその辺回避しつつ、ロボ系のねフレームトイズさんありますから。黒からくりのメガトロンさんもやばいね。もうメタルビルドだよな本当に。まあ、それに関わってた人たちが関係してるんだもんね。てかこの辺全部黒からくりか。この辺全部黒からくりだ。スタスクゴリゴリの合金使いだもんな。あ、ウルトラマグナスじゃん。ファミコンでおなじみの。僕レジェンズ版とか持ってますけど、もうこの辺の考え方とかが全然違うんだね。おー86レーナー。秋葉原でもさずらっと展示はされてるけど、最新のものが広いスペースで、秋葉原のアニメ僕しょっちゅう行きますけど、めっちゃ特に最近めちゃ混んでますもんね。イベント毎日イベントみたいな、それがある程度ゆっくり見れるのいいな。モーさん超いいじゃん。ジャンヌユーカーブルアカー FF リメイク関連でまた盛り上がってるので、当時のキャラデザをイメージした稼働フィギュアとかが出るんだよね。この辺は全部いいな、全部いいな。あ、みこちゃんぬいぐるみ3月1日発売ですって今渡されました。今在庫切れなんだけど在庫復活する予定もあるらしいんで、よろしくねっていう風に言われました。かわいい。この辺おすすめだから撮ってって言われたところがシンデレラガールズとかライザーはパネルだけか。あとはブルアカーの花子でアズレンカーでかすごっ。もう台座も込みでとんでもない巨大サイズですね。天国さんコーナーもぜひってことで、ワンパンマンの姉妹かお姉ちゃんと妹竜巻と吹雪ね。吹雪人気っすよね。竜巻あれか SD サイズになってないとこんなでかいんだ。あとこの辺もマクリさんか。アリスだ、ニケね。あとはチャイナドレスバージョンのコヤンスカヤね。あとフォーリナ陽気比だ FGO。 すごいな本当にキャラ絵そのまんまだな。あとアビゲイルか、かわいいな。この辺これ両方とも僕持ってるわ、あのゲームでね。あとベルテックスもねすごいいいって言われるんだけど、バインって感じなんだよね。でこれがさっき見せてもらったアミコだ。結構でかかったもんな。5500円、人気なんですって。天国テックシリーズもこれすごいっすよね。超サイズでかいんだけど、これ再販、あ再販だ。前も展示見ましたもんね、プラキット。ジェネシックガオガイガーとかも若いけど、当たる、え、これ新シリーズ、え、これ知らないな。新シリーズっぽいけどこういうのが出るんだ。あ、みやみさんね、まだあと7割ぐらいあるけど、ぜひ情報解禁をご覧くださいと。僕の動画にはちょっとエイチすぎるやつがねすごい人気。海洋堂さんコーナーも見ていきましょう。なんかカレー飯すごいね盛り上がってる。リボルテックカレー飯の先行販売やってんだって。リボルテック見ていきましょう。っていうかなんかこれまでのリボルテックと全然雰囲気が違う。フォーカスターレールのヘルタじゃん。何これ、こんなこういうやつも出してくんだ。言えばちょっとフィグマっぽい。え、かわいい。しかも17,600円ね。その横にトワル系かがあって、なんかアニメ作がそのまんまなのにさ、アクションフィギュアってすごいよね。なにこれかわいい、ジャンクウォーリアー。あ、これ、あ、遊戯王のやつ。あ、なんかこれ前見た時もなんかこれめっちゃ可愛いじゃんって言ってたやつだ。で、リボルテックあれだよね、髪の柄の部分直したやつだよね。とはスト6のルークとかウィンターソルジャー、ちょっとアニメ調なんですよね。これさ、去年のあれワンフェスで賞を取ったやつがついに商品化されるんですよね、ちゃんと。あとはロキシーのウェディングバージョンね。新仮面ライダーだ。
ソフビですって。まだ色が塗られてないのか。カレー飯が異常な異常な熱気、すごい人。今回30さ、個別でブースある。30って言ったらさ、割とウルトラマンシリーズの、まあ、特撮系のイメージありますけど、すげえバルタン星人あんの。ベリアルとかはね、これ前に出たやつだよね。でゼロとかもあって、あ、そうそう、この辺のねスーツ版の、あのメカスーツ版の漫画版準教の全員分があって、おすげえ、オプティマスプライム。あ、でもこれは案内開始未定って書いてある。本物じゃん。50個限定ロックマン。てか物販めっちゃ多いね。わ、なんかイデオンもアレンジ効きすぎ、すげえ。で30ライダー系もあるんだけど、この辺1号2号とか新仮面ライダー系ね。で0号までは見たけど、待って、バッタゴーグとかさ、第2号プラス1号とか来てんだけど、これいくら？まだ未定か。めちゃデカなんだけど、意外と2万円台で買えたりするっていうお買い得シリーズ。あとはランボー、ベルセルクとか。これか、ロックマンのイベント限定版、かわいいな。あとこの辺のテッカマンのアレンジ版とかは以前から展示されてるやつっすね。スコープドッグとかさ、これのエヴァンゲリオンも前から展示してあるやつだな。でも30やっぱアイテム多い。1個のブースでやってるから。これはバリアブルアクションかのハイスペックサイバーフォーミュラー、アスラーダーね。あとこの辺も前見たチェンソーマン系とドローヘッドのやっと2機あるんですよね。それでなんか最近いろいろ商品出てんだな。めっちゃ楽しみ。僕アニメ組なんで。これこれこれ、なんか30のオリジナルどこだっけ。団子、これめっちゃ可愛いよな。気になる。6800円。あ、でももう発売だ。合金とか使われてんのかな。あ、でもなんか一部合金っぽいけどね。30こんなとこかな。セガプライズっていうプライズフィギュア特化の展示があるんで、ヤフークリエイターっていう動画サイトで僕プライズフィギュアひたすらレビューしてた時があるんで、プライズはねうるさいっすよ。だっとっていうか、待って、今プライズフィギュア前以上にクオリティ、あ、今すごいね。今でもあれだっけ、原価が上がったんだよね。原価は確か800円から1000円に上がったんだっけ。前よりすごいものを作れるようになったみたいな。これは2期のワンシーンっすね、親子対決。あと今オープニングがめっちゃ話題になってるマッシュルとか、すげえ人がいるの。なんだろうあれ、五条先生のあれか、覚醒か、学生時代の。あとまあプライズって言ったらレムラムみたいなところあるよね。かわいい。まだまだネタあるんだね、レムラム。あと最近このムービングッドっていうプライズなのに稼働フィギュアあるの知ってます？僕もこれネットでは見たことあったけど、本物初めて見た。普通にアーツぐらいのサイズかな、ざっくり。さすがにちょっとまだできたばっかのブランドなんで、めちゃくちゃプロポーションいいってわけじゃないけど、プライズで稼働するのやばいね。あとはエヴァンゲリオンは終わらない。これプライズか、すげえな。パッと見2万円台みたいなやつに見えるな。でこういう組み合わせできるやつとか、めっちゃ後ろで P3 になってる。で、あ、アスナー。でもまあこの辺はプライズっぽいな。あとはちょっとフェルン遅いフェルンとフリーレン似てる。で五条先生の無料空賞とか、あーやん、こんなセットでプライズなんだ。
長相お兄ちゃんとか、うん、これも過去版の伏黒パパっすね。あ、めっちゃ可愛い。小皿の北ちゃん、あ、これめっちゃ可愛い。え、このプライド欲しい。アイプリ綺麗だし。ヒンメル、あ、この辺もすごい出来いいね。マイさん、さくらちゃんマイ、僕はこのアニメ見て速攻聖地巡礼行きましたからね。あとは怪獣8号もアニメ化で商品関連今めっちゃ盛り上がってます。いや、プライズフィギュア相変わらずすごかった。こんな風に壁に新商品がずらーっと載ってるわけない。